今現在富士スピードウェイに到着2日目ね。なかなか活かしたいたしゃだね。こういった感じ、もうすでに搬入が結構並んでる感じ。動きはない。なかなか活かした JZX。 おお、活かせる。活かしたワイン。ベタベタに低いね。こっちもシルビア、ここ関車のガチレーサーだな。シルビアだね。1号のシルビア、オーナー様がついて、でも1号だね。13だね。お、14の後期だな。クイラー、いい具合のカスタムだね。なんか後ろだけずいぶん沈んでるな。タイヤかなんか揺れてんのかな。JZX、 これもありか。かっこいい、かっこいい。意外とカメラ目線くれんな、オーナー様のカメラ目線。いい感じだね、このツートンカラー。これもね、黄緑色ね。SL 入場ゲート、感じの1号だね。なんかすごいの来たな。活かしたの来たな。活かした1号が U ターンだよ、向こうで。やばいの来た。もうすぐ、あ、右折進入はできません。右折はダメ。このペタペタだな、右具合の。自分にかっこいい。もうすでにナンバー回してくれてるね。逆から行っちゃうパターンね。関係者だな、すごいな。こんだけ並んでいく、突っ込んでいく。何を撮ろうかと思うよな、こんだけ言い過ぎて。ガチプロみたいなの来たな。関車で二段関車、やばい。これもいい感じだね。これもかっこいい。おお、これもカスタム、カスタムドアやばい。ここから来たね。猛スピード、猛スピード、猛スピードで、出てきた。お、いい感じ、いい感じ、いい感じの改造車。いい感じ、いい感じです。お、これワンイン。これもベタベタだな。こんな低いけどドリフトするのかな。すごいな。クラウンのなんかヤバいの来たな。クラウンのヤバいな。こっちは通らんかったな。ここ前通ってほしいな。このシルビアもどっかで見たことあるな。これまた超有名な人だよ。これは有名な人。バレット、いい感じのホイール入ってるね。ベタベタに低いな。ショーカーなのかドリフトなのか。ワインティ、ロンシャンのホイール入ってる。ロンシャンのワインティ、もう生かしたワインティ。いい感じのシルビア来たね。シルビア、あ、カスタムぐらいだ、やばい。もう出社ガチレース、黄緑のワンエイトだな。あ、なんか独特のヘッドライトがついた。これ1号だね。これなんだろう、ワンオフなのか。
まあ、当然社外品のヘッドライトだな。このヘッドライト、ラメ入りの塗装もしてある。いい感じ。あの S ヘリの、おお、なんかほとんど着地のワンインできたな。ほぼ着地ワンイン。なんかやってくれる、やってくれる。ちょっとやってくれんかったか。とりあえず U ターン、 U ターンだな。いかつい車。おお、 U ターンでやってくれるか。おお、あー、やばい、もうすでに擦ってるね。着地車両だな完全に。あ、その後ろも、これもなんギャラリーか。すげえ、これ着地軍団。やばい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 。こっちからも両方来んのかよ。イカ車のワイン、赤の。もう完全なドリシャだな。どっか出ていくのかな。これガチレーサー赤車、こっちもガチレーサー赤車、こっちもガチだな、ガチプロ。ブラジルだな、日本人じゃねえ。ブラジル、いい感じの33か、33の Z、 いい感じ。15ガチレーサー、これも15ガチレーサー、ドリフトしまくってる感じだ。ワンエンジンパワーブレーク、すげえ。赤車だ、赤車。なんか後ろに軍団藤田って書いてあるな。軍団藤田、何故大型で。大型車しか空いてなかったのか、すごいな。10トンでなんかリアゲートオープン車両来たね。リアゲートオープン、オープンして何、人が乗ってんのか。まあ、ここは公道じゃないもんでね、何でも OK だよ。ここからなんかイカツイに来たな、赤いの。で、ドライトもなんか赤い目してるね。赤い目のワンエンジン。イタシャではないのか。イタシャかと思ったけど、いい感じのプロレーサー。後ろに人乗ってる感じね。一回回ってきてくれみたいな、こんな感じか。前回出てくれるか、ステップで入れるのかどうか。このワンエンジンめちゃくちゃ活かしてるね。これはかっこいい。ワイドボディもボーンネットからね、全塗装、タイヤのね攻め具合もちょうどいいしね。相当上手い人なんだろうな。後ろからもいい感じ来たね。なかなか普段こう改造車を見ることないもんだよな。すごいな、改造車っていない。着地寸前。あ、これ前もやばいな。前の車両やばい。